皆様こんにちは、山芋です。本日は遠近法についてお話ししたいと思います。結構ね、いろいろ話題になってるインテリアの飾り方なんですけども、まあ私ですね、そんなにガチでやってないので、あんまりアイテム持ってないです。時間旅行もしていないですしね。で、結構動物の森やってると、まあ一回さら地にしてで、いろいろ作っていくっていう方がね多いと思うんですけど、まあね、さら地で何にもない状態の時でも、なんか株を売りに来たりとか友達が来るわけじゃないですか。そんな時のためにちょっとしたね、簡単なおしゃれの方法をお教えしたいと思います。見てください。どう？どう？皆さん、すごくないですか？あれ？すごくないですか？皆さん、どう？よくあるんですけど、あそこのね、灯台の下とかにちっちゃい家とかちっちゃい車の模型を置くとより素敵になるんですけども、まあでもこれだけでもね、素敵じゃないですか？はい、近くで見るとまあこんな感じのね、一つのマスに道路をね、二車線分作ったマイデザインです。まあ一応これ駐車場のつもりなんですけど、まあ車ないんでね。まあちょっとこんな感じで置いてます。こんな感じでね、ドラマチックで撮影すると、トイカメラみたいに、ちょっとね、後ろがぼやけるので、いい感じにね、写真撮れるんじゃないかなと思います。まあ、ちょっとこうしちゃうとね、全くちょっとまた違った感じになっちゃうんですけども。この望遠鏡を置くとね、またさらに雰囲気が出ますよね。ちょっとね、置くところがないんですよね。何が問題かって、この坂をこんなとこにね、つけちゃったんで、置く場所がちょっとね、いろいろ限られちゃって、すごい狭いんですよね、私。まあでもこんな感じにしても結構ね、この角度でも、遠くに灯台があるように見えるんで、雰囲気は出てると思います。まあ、角度的にはこの角度がね、あ、なんか向こうの方にあるなっていう感じがして、いいんじゃないかな。まあ普通のこの角度、いつもの角度でバーって登っていた時に、おって友達に思わせることができるこの感じ、どうですか？先ほどの灯台は始めたばっかりの方でも、このね、タヌポートのところにある灯台、5000マイルを使ってしまえば、もう誰でもゲットすることができます。これは島によってちょっと色が違うので、まあもしね、この色が嫌だったらお友達と交換しなきゃいけないです。さっきのちっちゃい道路なんですけども、一応マイデザイン登録してます。はい、こっちがミニ道路ですね。左側が私の作者 ID、右側がこの道路のデザインになってます。こっちが横断歩道付きですね。ちょっとダサいんですけど、まあこれでもいいよっていう方はぜひどうぞ使ってください。まあ、これもなんやねんっていう感じなんですけども、一応駐車場っぽい。ぽいって書いとけばよかったなって今ちょっと後悔してます。なんかしょぼすぎないって思った方わかります。こちらがあの道路のね、マイデザインのドット絵になりますね。ただあのグレーをペイントでボーンと一面に塗って、白でブワーっと適当に塗った感じですね。誰でも作れます。誰でも作ってお友達に見せれるというか自慢できます。で、このミラーモードの上のこの全体シフトっていうやつがあるんですけど、これを押すとわかります？いろいろね、縦横ずらせれるんですね。なので、複数置いた時に、横に並べてた時に違和感がないかっていうのをチェックできるんですよ。で、こうやってずーっと横に、ちょっと今すいません、ジョイコンがおかしいんですけども、横に行くと、この真ん中のところがずれずにね、同じ均等な感覚で続いてるじゃないですか。なので、こういう感じで、ね、横に並べることを意識するのであれば、この機能を使うのをおすすめします。これ横断歩道ですよね。ここも白く塗った方がダサくなかったかな。どっちにしろダサいかなと思って、なんかこんな感じになったような感じがします。皆さんぜひ修正して、自分のマイデザインとして友達に自慢してください。今作は、飛び出せと違ってね、透過できる。背景を透過したマイデザインを作れるということで、さっきのね、岩場の上にこの白い線をね、描くことができるという。もし知らない方がいたら、このね、一番、右側に、この、しましま、しましまって言うんですかね。このマーク。はい。これが下にバーっと引いてあると透明になってますので、いろんなマイデザイン作ってみてください。今回は初めてやったばかりだよっていう人とか、島が大改造中だよっていう方とかに向けて、一部だけでも簡単におしゃれしてるよっていうのをね、アピレるっていうのの紹介です。もしよかったら、
真似してみてください。もっと他にもね、カリスマな人がネット界には溢れてると思うんで、私も勉強して、カリスマになったら、おしゃれになった、ここからの景色をお見せしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。高評価、チャンネル登録、よろしくお願いします。さよなら、バイバイ、またねー。